今こそ修行の成果を見せてやる。戦闘配備って戦いになるんですね。各に人なし。よし、まだいける。来てしまったんだ。ああ、こんなやつが相手とはね。こんなやつが相手とはね。ほら、かわしてみな。守りってのはいいんじゃないの。もう一つ。もう一つ。くそ、なかなかの武装じゃないか。とんだ失態だよな。くそ、かなりやられたようだ。まずいぜこりゃ。邪魔なんだよ。おい、機体が。何がどうなってんだよ。